田さん、要はこれ本当の友達なのかどうなのかコーヒー飲みながら確認していくと、そういうことですね。そうですね、やっぱりこのフェイスブックで難しいのは、なんかたまたま仕事であった一回会っただけの人とかで、まあ、知り合いだけの友達かな、知り合いの友達にはみたいな人が結構やっぱり紛れ込みやすいので、まあ、その人たちは改めてちゃんと話すことで友達になれるかとか確認しようということだったと思うんですが、実はですね、あのプロジェクト開始から1年2ヶ月で88人の友達と再会して、あの中でですね、2人目3人理由としては、まあ、会ってみたけどあまり好きじゃないなとか、一方でこういうプロジェクトが広く知られたことで新しい友達なんかも増えているということで、参考からね、登場のお友達多いと思いますけど、どんなところ知ってますか、できたりとかしたこともあるんですけど、まあ、フォロワーがっていうよりは、ネットに何か書いたら全ての人にいられるぐらいの数字じゃないと怖いこともあるなって思います。このアニメはやっぱり今何も求めがちなんですけど、つながることはやっぱりそのプライバシーが今まで実際にした機会っていうことを、まあ、継承する内容としてはすごく分かりやすい。はい、ネットダメで。アドバンス。